ためにやってんだぞ。だらってやるなよ。だらだらやんない、だらだらやんない。こう滑らすってことは片足で内ももがくっつくようなイメージで足が上がってくるだろう。低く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 自分で下げろ。
そうだ。よし、いいぞ。オッケー。じゃあ今日時間短いから集中してやってください。2、9.1、0、2、3回